はい、皆さんおはこんばんちは。ゆっくり霊夢よ。アリスよ。はいはい。続いてエクストラステージやっていくぜ。2ワールド目がどう変わってるかは気になるけど。いきなりボロボロじゃねえか。体力もう一本あるから。あんただけでしょうが、障害。水の上でもアイスなら滑れるから楽ちんちん。先取っとくわよ、バーカ。許さねえ。普通なら今ので死んでたんだが。ザレ事はいい。そりゃあ本当に死ぬなら相応に慎重な立ち回りするに決まってるじゃない。ほんとかよ。ってことで軽くソウルを全部集めてから次々。一休み、一休み。自分ばっか回復してんじゃねえ。よしゃあ、寝たところで海で人泳ぎするわよ。一人だけ体力縛りプレイになってるやついるんだが。知らんな。ふざけんな。おっと、取り逃し取り逃し。全部のソウル集めたぜ。よしさん、コース目行くわよ。アリスの体力常に警告なってるじゃねえか。いつまでツコツコ言ってんじゃい。今流行りのウルトラ人か。つらくちゃ。その流行りにカラータイマーはないぞ。そんなことを聞いておらん。バカげてるぜ。ここでも水をアイスで滑ってスイスイ流れに乗ってスムーズにクリアしろよ。違うんです。さっきのは見えてなかったけどたまたま取れたから。オッケー。そうだろうなと思ってた。拾わないと。そして見たことある配管もスイスイ。これソウルの取り逃しがあったらクソ面倒だぜ。ソウルがないやないかい。え、あれ戻るの？なんだ。あ、なんだやっぱあるんじゃ。お前じゃねえが。関連して取りに戻れよ。くんさい。まったくたかが小映え復帰のために無駄な時間をだな。お前その小映え頼み普通にスルーしてたぞ。まあ過去のことはほどほどにしつつ次々、いつもほどほど以下だろうが。この恐怖ステージもあったっけ？似たようなのはあった気もするけど正直覚えてない。そうか。こういうステージは風に乗りタイムアタック目指すんじゃ。その逆張り精神やめろ。上に行けないわこれ。けどこれ逃すと戻れないし悩ましいわね。これで飛べないかしら。まあそれはさておき、これはどこかミスったか。仕方ない、諦めて次。あったぜ。なん来るないさ。だからちゃんと喋れよ。まあ無事頬張りもゲットということで、はい、途中の風車に風当てていきましょうねー。こんだけ風強かったら最初から回ってよくない？知らんな。うおお、気合い乗ってきたぜ。こういうコースだとそのツッコミ癖生きるよな。しゃあ上陸。よっしゃぶ泳げないの覚えてないんですか。やかましい勢い余ったんじゃい。さーて今週のコピーたちは。ゴムとドリルか。え、少なくね。まあそういう難易度の上がり方もあるだろ。この二つならゴム一択だわ。ドリルも地面に潜れば攻撃全部避けれると思うけどな。すげえキモい。うわ、全部オッキー。どんなサイズ用意してんじゃこいつは。下手に避けようとすると余計面倒くさくなるやつだぜこれは。ゴム壊しながら爆散すんじゃねえ。くらえ。ゴムの威力低くない？何を言う。霊夢の投げ方があんま良くないから火力伸びてないぜ。高壁に寄ってる敵に複数個つなげるの地味に難しいのやめて。ってどんだけ壁張るんじゃ。早く抜けないと上からゴルド落ちてくるぜ。オッケー。まあ落ち着いて抜け道探せば大丈夫。待て待て待て、めっこ多すぎやろがい。完全に囲まれたぜ。うるさい。これ避けれないわ。うおうおうおう、チャンスでも無理じゃねえかー。とにかく奥に逃げるんだぜ。命がけで。やったぜ。え？あ、チンピラ一人やれねえってのはどういうわけだもんね。火力が足りなくて強化してるのも悪いと思う。一人でも一向に構わんわ。環境破壊は気持ちいいぞい。というわけでアリスのハスデスはウィスピーウッズと。本気出してないから。本当かよ。当然。とまあソウルは無事全部集めたと。1エリアごとに神事が言ってくれるのが助かるわ。だからエフィリンだっつの。とまあ止まらず行くわよー。次はワンダリアの裏ステージみたいだぜ。ここら辺までは特に難しいイメージなかったけど。まあ裏ステージだからそういうのは参考にならねえぜ。とりあえず屋台隣のソフトクリーム頬張り。くんさい。泥や障害物を避けながらブロック壊していけよな。コーンの機動力で泥と焼くもののコンビで来られると割としんどい。柱の影のソウルもゲット。ここ見落としやすいポイントだぜ。ん？あ、中ボスが出てくるところね。コピーは迷わずゴムを選んで撃破と。まあネタないとソードの活躍はもう十分見せたでしょうということで。はい、ここ本編と同じ隠し部屋。結局この意味深な形よくわからなかったわね。遊園地ステージだし単なる遊び心じゃないか。まあ結局他にソウルはなさそうだったしね。暗闇から不意打ち特攻してきて笑う。ジェイソーレー。しかもよく見たらめっちゃゴルドールやないかい。おい、しまった。はや。あ、なるほど、この台に乗れってことね。足場が足場だったし割と本気でビビらせに来てるぜ。
お助けください。おいこら、暗闇にイノシシ配置するの気に入ってんじゃないわよ。いやうまい、さっさっぱいだわ。滑空中ジャンプで甘えてんじゃないわよ。まるで意味がわからんぞ。隙あらばイノシシ投入させるやつ。いつ突進されてもいいようにイノシシ対策は万全にしておかないといけない。よし、ここのソウルは全部集めたわね。そういえばさっきのコースも言われたか。あ、使用忘れてんじゃねえ。まあ別にそこまで取り逃してないし、次忘れ。このクソザコ雪だるまごときが私に傷をつけやがって。ここからはアイスで泥を滑りながら急ぐんだぜ。ここ本編はトルネードだったけど、またアイスがキーコピーになってるわ。はい、レアストーンゲット。ちょい待て、止まるなよ。完成そのまま引き継げよ。危ねえ。ギリギリセーフ。まああとは適当に泥の上を滑ってれば全部見つけたわね。ぽよ。テントの中かしら？ボス戦ではないようだが、なるほど、このステージ最後のオリジナルコースね。カメラの完全に上向きでパズルみたいだぜ。案外あっさりゴールの道は見つけたけど、全部のソウル見つけるまで絶対乗ったらダメなやつよ。OK! ちなみにクラッシュは発動させても意味がありませんでした。タイムクラッシュだからちょっと違う仕様だったぜ。発射！さーて、今週のコピーたちは、ニードルとソードだぜ。やっぱコピーは2つなのね。正直少し不安はあるけど、ニードルで借りましょうか。ステージもコピーもキラキラだぜ。すげえキモい。こいつら全体的に青っぽいんか？あ、消えた。急に襲いかかってくるやつだぜ。集中力。そんな使い古された戦法が通用するかと思っていたの。ライトで大体の動きは読めるぜ。体が小さくて見えねえ。ああやって小さく剣投げられる方がわかりにくいわね。しかしちゃんと動きが見えれば問題ないのだ。爪攻撃来るぜ。微妙な距離感で来られた方がわかりにくい。すぐさま後を追いかけるわよ。なんか見た目気持ち悪いな。なんでや回避して攻撃してるだけでしょうがバカチン。意外とダメージ大きいわね。確かに普通の2倍以上のダメージ食らってそう。危ね。この後ナイフ投げてくるわよ。ダラン技だ。このアドリブでどうにかその場をしのぐのがたまらないんですわ。甘いぞ。なかなかいいダメージ与えてるぜ。体力もあと4割。ここから第2形態でどうなるか。ポン。当然のように分身してんじゃねえ。4人飛んでくるぜ。おっと、当たらんのかい。本物にしか攻撃は意味ないやつだぜ。これ最後か、それとも混じってるパターンか。で、何ホイホイ当たってんじゃ。お前もまあまあ食らってるけどな。もうソードになった方が早いわ、こんなもん。まああとは大体同じ攻撃だったぞ。よくな、肉はぬ顔で混じれてるわね。うるさいな。あとソウル3つな。まあコーンすぐ前とそのすぐ後だったわ。これ絶対別記録が影響してるだろ。そしてイミシンブロックはこういう生かし方がありましたと。ソウル自体はどうってことなかったぜ。ってことで少し短いけど今回はこれで終わるわ。じゃあね。次回はワールド4か。